髪切ってないよ。2回目配信です。 MV 流れちゃ、ありがとうございます、流していただいて。な、見た目変わった？何も変わってないはずよ。口の色が多分なくなった口の色がなくなったっていうだけですかね。まあ言うてね、そんなね、なんかこれを話すためにとかはないんだけどさっき急に終わっちゃったからもう一回帰ってきてみたよ。ご飯は、うん、口の色は勝手になくなってた。多分ずっとさっき喋ってたりしたから。そう、シナモンくんチラ見してる。今日はね、ツイッターもね、インスタもね、更新しました。私って更新するとき同時に更新しちゃうんだよね、ツイッターもインスタも。なんででしょう、わかりません。わかりません。瞳のやつ置いてる、ほら腰にある。インスタは衣装を更新して、ツイッターは君だけに見せる顔を言うとか言うてとか言うて更新しちゃいました。なーたんが撮ったやつだから、渚だけに見せる顔をまさかのみんなに見せちゃいましたっていうやつです渚ですね渚に見せた顔ですね。あれは全てにおいて全てにおいて。じゃん、ごめんねみんな嘘だよ。なんかああやってツイートしたからもう自分って思ってください。ナータンの席をみんなで。でも逆に言うと、まあ渚のその姿を見れてるのは私だけなんで、アンナータンどっちもになってください皆さんが。そう、でもあの日はその私がその誕生日用のね写真載せるのがないから、そのナギとご飯に行った時に撮ってほしいって事前に言ってて、そしたら任せてってすごい意気込んでくれてて絶対可愛いの撮るからって言ってすっごいナギが意気込んでくれてて、そうで、なんかなんだっけな、めっちゃ探してくれたの。最初撮ってでもここじゃないねってなって、ここ結構いいよって言って、で画角とかも見てとかすっごいやってくれてめっちゃなんか本めっちゃ撮ってくれて、そうで、なんか私の携帯でも撮ったし、なんか凪はなんかその何だろう、今日載せたやつも誕生日の日に載せたやつもあれは凪の携帯撮ったんですけど、あの凪のね、何だろう、何て言うんだろう、なんだっけ、あれフィルムカメラみたいなやつがあって、携帯なんですけどフィルムっぽく撮れるやつがあって、それを撮ってくれて、それでもう永遠に撮ってくれて、そう、あんまあんなこういうの載せてなくないって、こういう系もいいと思うって言って撮ってくれて、したら確かにって思って、珍しいなって思って、初めてかなそういう系でああいうの載せたのそういう系でああいうの載せたの、何も伝わらんそうで、あのその日はだからナギのは撮ってないんだけど、そう、私はそのもうしっかり準備をしていったのね、そう、もう写真撮るぞっていう気持ちで行ったから、だからそれでいっぱい撮ってくれました。
永遠にいっぱい撮ってくれました。っていう話。そうでもまだなぎが撮ってくれた写真で載せてないやつもあるので、ツイッターかインスタに載せるのでどっちもチェックしておいてください。なあたんの海、あれはあんじゃないです。誰が撮ってるかは知ってるよ。とあるメンバーってことは知ってるんですけど、そう勝手に言っていいかはちょっと分かんないから私ではない。あれやでも見せてもらった、これもねってこの写真もって言って、そうです。うん、最近やっぱちょっと誕生日だったから結構いっぱい食べちゃったんだよね。そうなんか、まあ、誕生日おめでとうって連絡入れてご飯行こうってこう言ってくれる友達とかもいるから、最近ちょっとねお昼ご飯をなんかいっぱい食べちゃって、そうお昼ご飯をいっぱい食べちゃうね。お昼に結構ご飯食べに行くことが多くて、まあお昼っていうか、うん、それでね最近だからいっぱいこうやってマッサージしてごまかしてる。そう、ごまかしてます自分の気持ちを。プラコロミーヨも食べてたね。ミーヨも食べてた。まあでもね、美味しいものをいっぱい食べて幸せに過ごしましょう。プラコロ美味しいよね。なんかマックってさ、なんか多分私が例えばなんかもう5億円ぐらい持ってる人だとして、めっちゃお金持ちだとするじゃん。なんか1兆円とか持ってる人みたいな、そうだとしてもなんかたまに絶対にマックは食べたくなると思う。わかりますかこの気持ち。なんかめちゃくちゃお金持ちでなんかもうそんな毎日ディナーのコースですみたいな人でもなんかマックは食べたくなっちゃうと。たまに例えばの話ですけどね。っていうぐらいなんかマックはなんかそういう食べ物だなって日本人にとって、日本人っていうかみんなにとってって思いました。わかんない、3兆円とか1兆円とか持ってる人はそんな食べないかもしれないけど、わかんない。小学生みたいな表現ってやめてよ。やめて。一押し照り焼き、うん、そうかな。でもなんかマックが食べたくなった時にハンバーガーポテトよりなんかナゲットをちょっと頼むふうにしてる。なんかナゲットの方が多分いいかなみたいな。せめてポテトバーガーナゲットだったら多分ナゲットが一番なんか良さそう多分。そうだけナゲット食べる。無印のでも化粧水は最近使ってないんだよね。多分全然ね、食べようと思ったらハンバーガーとポテトとナゲット、ポテトも L 食べれると思う。
無理かな、ちょっとわかんないけど、ポテトの L とナゲットとハンバーガー、この3つを食べれると思うんですよ、食べようと思えばね。1回の食事で無理かな、さすがに。ちょっと持った話を持ったかな、わかんないけど、余裕、みんな意外に余裕って。途中で飽きたか疲れたって言いそう。言わない、言うかも言うかも。え、私食べるとき結構食べますよ、全然食べますよ。飲み物は自由、自由。配信でやってみようって、キャー、マックどれぐらい食べれるか配信コラボ大食い大会やったことない、小食のイメージしかないよ私。嘘、食べますよ私、結構結構食べれますよ。限界挑戦してみたいけど、なんか挑戦したら心が、はあ食べちゃったって気持ちになっちゃう、食べちゃったってなります。確かに、その後運動会入れよう。確かに、好み焼き何枚食べれる？1枚です。でも正直ちょっと1枚も苦しい時ある。お好み焼きは結構その広島のね方は麺が入ってるので、そう関西風とは違うんですよ。そうなので麺が入ってる分結構重量感があって、そうなので結構苦しいですよ、お好み焼きは。1枚私結構食べられない時あるかも。そうお店によって本当に大きさとかちょっと違ったりするから、それもあるんですけど、1枚も結構きついですよ。そうだけん家族あんまりさ、広島じゃなく東京でお好み焼きを食べることが、食べたこと本当12回しか、2回ぐらいかな、2、3回ぐらいしかないからあんまあれなんですけど、広島で食べるときは本当なんか家族3人でなんか2枚となんかサイドメニューとかっていう時もあるし、お昼とかやと、そう結構ねお腹にたまります。あお餅はもう絶対昔入れよったんよ。そうでもどうせ食べられんのよ。そうでけんあのお母さんと半分ことかだったけど、もう最近お餅はちょっと入れてないです。チーズとかのが入れるか、イカ天絶対トッピングします。イカ天、イカ天は生のイカじゃなくてイカ天ですが入ってるんですよ、ね、あのお菓子っぽいやつ、あれが美味しいんですよ。あれがね結構しっとりするんですよ、中に入れたら美味しいのよ。イカ天好き、絶対トッピングする。なんかもともとお好み焼き屋さんによって入ってるところ、そのベースでもイカ天が入ってるとこもあれば、ベースで入ってないからトッピングで入れなきゃいけないとこもあるし、で絶対に入れます。おいしい。でもなんか私が本当にちっちゃい赤ちゃんの頃から行ってたお好み焼き屋さんがあって、もう店長さんも知ってるみたいな、ずっとなんか赤ちゃんの頃から行ってる本当にお好み焼き屋さんあったんだけど、多分コロナ禍になってなくなっちゃったのね、それが、そこのお店が多分、それが悲しい。コロナ
まあ赤ちゃんじゃなくてあんちゃん。そう、悲しい。なんかさ、本当思い出の場所っていうかさ、そういうのなくなるのちょっと悲しいですよね。しかもそれがコロナ禍にっていうのがね、ちょっと切ないというか。私は結構なんか山本家は同じお店にずっと行くことが多いので、つないです。広島ももんじゃあるよ。最近メンバーもなんかもんじゃ食べたいって言ってたの。なんかもんじゃの話よくするか。もんじゃをっても食べた。一番もんじゃほとんどでも東京に来てあんまり食べたことないかもしれないけど、その中ででも唯一っていうか食べたことがある指原さんと指原さんに連れて行っていただいた時、指原さんとスタッフさんとかともんじゃに連れてっていただいた。懐かしい。結構前の。指原さんがしかももんじゃを作ってくださる。そう、指原さんが作ったもんじゃとスタッフさんが作ってくださったもんじゃがあって、やっぱ指原さんが作ってくださったもんじゃの方が全然上手な。スタッフさん「えー!」って言ってた。わちゃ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 って。すごいですよね。スペイベですよね。マジでスペイベどころじゃない。スペイベ。ベイベー、今まで本当にいろんなところに連れてっていただいて、でも やっぱお肉が多いかな。肉が多いけど。何口投げて当たったかちょっと忘れました。本当にもう数えきれないぐらい昔から合わせたら連れてっていただいてるんですけど、何食べたいって聞いていただく時もあったかなとか、今あんま食べた、例えば MV 前とかだったらあまり控えてるメンバーが多かったりする時とかだったら、あんま今食べたくないとか聞いてくださって、なんかちょっとヘルシーな感じのところに連れてってくださったりくださったり、そう、全然今は食べますって言ったらすごい焼肉とかいろんな美味しいところに連れてってくださって、すごい。そう、でも最近まあ誕生日だったしで、スタッフさんからなんか何か食べるって言われて、何食べたいって言われて、そう、でも結構最近何でも食べられるから、そう、でもね、もう大抵お肉が多いですね。大抵お肉が。
とんどお肉です。肉大好き。志原さんとお会いするのは年一では全然ないですね。もうだってお会いしてる時月に、ほんとに、え、違う、1週間にだっけ、イコノイフェスとかのところらへんはすごいあのリハーサルに来てくださったりしてたので、でまあ本番とっていうのもあったので、週に本当に何回かとかっていう時もあったし、まあ本当にね月とかによって全然違うんですけど、全然年一どころじゃないですよ。それはもちろん全然です。まあ週一は全然ないですけど、でも皆さんが多分思っている以上に、年一って思ってたってことはそれ以上、皆さんがじゃあ思ってる以上にお会いできてると思います。でも多分さ年末とかここら辺って、そうちょうど今11月12月とかって結構多分忙しいじゃないですか。多分お忙しいと思う、わかんないけどね。でも大体そうじゃない、なんかそういうなんだろう芸能人さんって芸能人さんってっていうか、なんて言うんだろう、そういうね番組とかが多いじゃないですか、やっぱ特番とかがね、そうそう特番とか出そうだもんね、ねそういう系統が多そうですよね、収録とかが年末年始だから。雪だるま作ろう、てっちさん。ありがとうございます。プライベート旅行は行ったことない、旅行とかもちろんない。そんな夢じゃん、夢じゃん。私ですか、全然ハードスケジュールじゃないですよ、全然元気。うん、でも最近はその仕事プラスであのなんか美容のところに行ったりとか、なんかなんだろう友達と会ったりとか、まあ、ちょっとご飯行ったりとか、そういう予定とかを結構入れてます今月は。肌のとことか、肌のビーってなんか言ってもらったりとかしてます。そうだよね、今オーディション中ですもんね、ちょうど。で私はいない、参加してないですよ。そうだよね、今日、ん、昨日、今日ね、今日か、今日明日なんか、でも東京のなんか全部日程は出てましたよね、二次審査。ちょっとあんまは2日間なのか1日なのかちょっとわかんないですけど、入浴剤買った？いっぱいゆっくり温まらないと。公式両思い？オフィシャル両思い。今日誕生日なの？ペヨンジュンさん？ペヨンジュンさん、お誕生日おめでとう。そう、あのね、ちょうどね、これ書いてた。あ、書いてたじゃない、なんだっけ、書こうとしてた、あの誕生日をみんなに聞こうとしてたんですよ。ペヨンジュンさん、今日は何日、土曜日4日ですね。ペヨンジュンさん誕生日おめでとうございます。書けました、ペヨンジュンさんハッピーバースデーおめでとう。
誕生日おめでとうございます。ハッピーバースデー。ペヨンジュンさんのペー、ペンギンといえばトゥワイス皆様。ペヨンジュンさんのよーよー、要するに可愛いということ。ペヨンジュンさんのマイカのアバター、マイカのアバターみたいにぐっすり寝てください。ペヨンジュンさんのジュージュー焼肉焼きましょう。ペヨンジュンさんの肉は焼きすぎは硬くなるので注意です。はい、おめでとうございます。ハッピーバースデー。明日の方とかいますか？明日、明後日、しあさって、その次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 、クリスマスとかの方いますか？くしゃみ全然可愛くないよ。くしゃみ何も私可愛くないですよ。ハクシャーンってハクシューって言ってますから。昨日の人誰だ。鼻がめっちゃ痒くなった、くしゃみしたら急に。12月19日、あきらさん。12月19日、明けました。ザンが昨日3日、おめでとう、ハッピーバースデー。どこだ、12月3日。いらっしゃるのかな。めでとうございます、ハッピーバー。翔子のくしゃみに慣れてるので。何、翔子のくしゃみどんな感じなの、どんなんだっけ、わかんない。なんかメンバーのいおりのくしゃみしかわかんない。えみしゃくしみょーんみたいな、なんかいおりはなんか謎のくしゃみをするから、でもわかんない、他のメンバーどうだっけ、ちょっとあんま記憶にないですね。翔子豪快なの意外、そんなイメージないんだけど。そんなイメージないです。みょーんって、いおりは豪快なイメージあるけどね。あとはなんだろう、誰だろう、わかんない。なんかさ、でも昔あれ、最近でもくしゃみしてなかった？なんかしてたっけ、久々にあんくしゃみした気がします、私。わかんない。これは翔子の2018年の生誕祭記念のボールペンです。使ってます、使ってます、これよく使ってる。オーディションの時点で認知してたメンバー、リサ、イオリ、キアラ、終わり。あ、違うわ、あ、でもショールームでは認知してたけど、その本番の日に見て、あ、この子だってなって、あ、したのはリサは、なんか服が、なんか服をめっちゃ覚えてるの、そう、服をめっちゃ覚えてて、なんか結構派手な子だ、派手な服を着てた、あとキアラも派手な服着てたから、でキアラとイオリとは一緒にいたから、そう、すごいんですよ。なんかショウコと渚と瞳が同じ組で、しかも一番の組だったんですよ、一番最初の最終の。それでその同じ組から3人受かってるんですよ、第一班のね。で私はいおりとキアラと別に同じ班ではなかったけど、なんか待機場所で仲良くなって喋ってて、あの
一緒だったので、そう、まあそんな、なんだろう、3人だけじゃなかった、4人か5人ぐらい多分いたんですけど、そうで、でも喋った記憶があってっていう、だからそういうお話はあります。まあ、これはね、イコラブの話ではちょっと有名というか、まあ、何回もね聞いた話だとは思うんですけど、はい、っていうのは覚えてます。まあでもそう、別に待合室とかで見られてるっていうのとかはもちろんないと思うんですよ。その審査対象ではないと思うんですけど、私は審査対象されてるっていう風にやっぱ意識は持ってたなんかさ、念のためだって、それが例えばもし受かった後にめっちゃあの子審査室で態度悪かったって後から言われてもやばいじゃないですか。じゃあ受かったとしてじゃあ落ちた子がそうやって言うかもしれないじゃないですか。そんなのわからないじゃん。だからそこは多分みんな別にまあそんなね悪い子するあれもないと思うんですけどそう、まあ、無駄にでも悪目立ちしない方がいいと思いますわかんないけど、なんか、うん、悪目立ちはちょっとあんま良くないかなって。そう、受かった後もそうだし、念のため自分が受かった時用にそうだけ、まあ念のためそんな別にめっちゃいい子でいる必要はないけど、そう、鬼ごっことかやめた方がいい誰もせんわそうそう、私もまあ一応ね、そんななんかそんな変な子にはならない方がいいと思います。別にそう、なんか普通の行動しといた方がいいと思うっていう謎の意味のないアドバイスをしてみたそう、別にそれが審査対象になるかって言ったら全くならないと思うんだけどね。でもそれはさ、別にアイドルのオーディションだけじゃなくて何でもそうやと思うから要注意。そう、くしゃみでハクションビョーンとか言わないでくださいハクションぐらいにしておいた方がいいと思います。ハクションミョーンとか言ったらちょっとびっくりしちゃうのでね、誰かさんみたいなことはね、受かってからやりましょう受かってからやりましょう、はい、いや、くしゃみしてなかったですけどね、野口ちゃんはかれますよ、ツイッターに。ハクションって言った瞬間ミョーンって言ってる子が受かってたってシアラさんがスタッフさんに化けれないでしょ、もうオーラ出ちゃうでしょオーラが出ちゃう。でもね、私たちのまだねオーディションの紙あるんかな、多分なんか金庫の中かな、わかんないけど、違うかな、どっかにあるんじゃない、ありそう、データなのかな、ないのかな分かんない、適当に言ったけどありそう、わざわざ金庫には入れないか、データなのか、やっぱもうこの時代だとどうなんだろうね。そう、なんか私たちが見たいって言ってたの見たいって、自分たちがどうやって送ったのか超気になるって言ってた金庫ってあれか、お金を入れるところかあ、でも他にも入れるか、別に分かんないけど、あれかな、受かった子たちの分だけあるとかなのかな、ちょっと分かんない。スペシャルプレゼントしたらもうやばいでしょシャメって残してはないけど、なんか誰だっけな、メンバーが二次審査合格しました通知、違う、書類受かりました通知かなんかの通知のなんかメールをまだ持ってる子とかいた。でなんか見て、え、こんなんだったんだって話してたっていうのはあります。
どんなこと書いたか覚えてるよ。特技の欄に歌、なんかなんだっけ、歌とかじゃなくてカツラ剥きって書いた、大根の。だからみんな大根のカツラ剥きって書いたら受かるよ。誰もそんなとこ見てない。身長は多分150って書いたと思う。だって最初の公式身長150だったでしょ。だから私も逆に自分でインパクトがあるからカツラ剥きってことしか覚えてない。それ以外は覚えてません。そんな感じ。10時過ぎちゃった。わー、身長詐欺、身長詐欺。何、お財布にオーディションの時のメモ残ってんの、可愛すぎる。何それ、気になる。俺はイコラブに一生ついていきますって、さすが太郎さん、ゆきゆき、ありがとうございます。そうだよ、みんなそうやってイコラブのファンの皆さんもノイミーのファンの皆さんもそうやってこれから新しいグループがいたらほーってなるんでしょ。私たちのこと忘れないでね。それ言っちゃダメだよ、本当に怒っちゃうんだからね。確かにね、いや若くてあのピチピチの若い可愛い子たちが入ってくるかもしれない。うん、それはそれはね、だってなんだなんて言ったって最年長が翔子の年なんだもん。もし最年長がいたとしても最大で翔子の年なんですよ。だからね、若くてピチピチな子たちがきっと入ってくるの。もうピチピチではないけど先に謝るのやめてもらっていいかな。皆さんが私たちを忘れたとしても私たちは皆さんのことを忘れないので激重激重はい、皆さんよそ見しないように気をつけてくださいというところに、なんかディスコみたいなのが来たからディスコしとく。で多分でさ、たくあん、ほあの保険つけるのやめてもらっていい？違う、私と一回りの可能性があるんだよ。だって24歳でしょ、24になって12歳の子が入ってきたらちょうど、え、どうしよう、何年って聞いたら牛年ってやったらわーってなっちゃうピエンやばい。私と別にマネージャーさんとかさ全然さ一回りとかも違わないからさ、なんなら全然だからさびっくりしちゃうよね。もう全然こっちの方が年離れてる、ミョーンって感じ。もうってなる詰まるよ、詰まらんくない、詰まる、おもろ、もうってなる。そう、アンナしか勝たんって、さしなゆりさんしか勝たんはい、みんなアンナしか勝たんってコメントして、そしたらまるまるさんしか勝たんって言いますね。お年玉あげなきゃだよね、確かに。太郎さんだるま、ありがとうございます。アンナしか勝たん、みつるさんしか勝たん、面白い子しか勝たんやばい、もう目が追いつかんくなった目が追いつかんくなった言ってとか言いながらみんなしか勝たん、今言ってる人全員しか勝たん、はいごめんなさい何の仕方？ありがとう言ってくれてみんな。あ、もう若くてピチピチ？ありがとう。ピチピチでいられるように頑張るね。行ったぞんとか言わないで。そんなこと言わないでみんな。よし、そろそろ終わるわ。そろそろ終わるわ。芸術終わります、終わります。13位から読みます。13位が鈴木くん、12位がデルファイさん、11位がただしさん、
10位がユーシスさん、9位がトモ、8位がキソバさん、7位がマツケンさん、6位がテッチさん、5位がイトコンさん、4位がタカピロ、3位がユカリン、2位がレグルスさん、1位がサシナユイさんです。ありがとうございます。1人目カンちゃんラブさん、2人目モエちゃん、3人目アキララさんがランダムです。ではじゃんけんします。絶対負けねえじゃけんじゃんけんじゃんけんパーパーです。ではおやすみ。ミートボール弁当箱、さよなら、バイバーイ。